6分でわかる浅井朝倉滅亡。6、京極丸陥落を聞いた浅井軍の兵たちは次々と逃げていき、ついに数百ほどとなってしまいました。信長は長政に最後の降伏勧告をします。義弟である長政に情があったのかもしれません。ですが長政は拒否。最後まで信長と戦うことを決意しました。9月1日、妻と娘たちを逃した長政は本丸を出て織田軍と戦います。当然ですが、数で劣っていたためあっという間に蹴散らされてしまいます。長政は屋敷に逃げてそこで自尽。こうして浅井氏も滅亡したのでした。